本日のゲームはイーストドームスタジアムで行われます。今夜の現地ですが晴れの様子、両チームいいコンディションの中今夜のマッチを迎えました。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。このゲームは 3-5-2 のシステムで今日来ているようなんですが、北澤さん、はい、どんな意図のこれ布陣になってくるんでしょうか。 3-5-2 になってくるとやはり基本的にはサイド攻撃ですよね、はい、サイドの選手が高い位置を取ってそこでボールが受けられる場所によって攻撃的に行けているのか、うん、守備的になってしまっているのかというところになりますよね、はいはい。まあ、どうしても守備的になってしまうとこのワイドの選手がワイドバックになってしまうと、うん、ちょっと押し込まれているという形になりますから、はい、このシステムを狙いたいのはサイドが高い位置を取る、サイド攻撃をしたいということが狙いになりますよね、はい。栃木のキックオフでスタート。明治安田生命 J2 リーグ、栃木 SC 対清水エスパルス。サイドを紹介します。左から右に栃木、反対側右のエンドからが清水となります。中山から中へ、そのままキーパーが抑えました。西谷、さあ一気にカウンター、ここをかわした。さて北澤さん、今日の注目選手は誰になりましょうか。そうですね、乾ですかね。彼の良さはやっぱりパスやシュート、ドリブルといったテクニックの高さになりますよね。乾のイメージはそういったプレーだと思うんですけども、守備のうまさ、相手をシュートー、きたー、先制エスパルス。技ありのシュートを決めてきました。これは素晴らしいですね。とっさの判断かと思うんですけどもね、空いているコースを見逃さず一気に決める、いいシュートでしたね。 After 7 minutes is number 清水、この早い段階で先制しました。しかしいいゲームの入りになりましたよね、はい、これで自分たちのペースに持っていけますよね。大きなゴールでした。逆に取られた方はこの後どう出てくるのか注目ですよね。なるほど。乾、自分で行く、ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね、ショートコースがなかったんじゃないでしょうかね。危ない、うまいですね。ファーサイドへのボール、ヘッドだ。いや、ヘッドで狙いますがゴールならず。サイド崩されましたよね、突破されて中央も守りきれてないですよね今のは。吉田、ここはカットします。乾に渡る、打つか、シュート、触った、弾いたボール。いや、
素晴らしいグランダー製のシュート。いや低く押さえたグランダーのシュートでしたけどもね、状態のかぶせが非常に効いてましたよね。ですから吹かさずに打てるんですよね。組み立てながら攻め上がっていく、右サイドへ振って西矢抜けてくる、クロス入れてくる、吉田から前線へ、北側から右へ、いいボールですね。抜けてくる、これはいい守備です。これはファウルを取られました。栃木としてはここで傷口をこれ以上広げないことですよね。まだ前半中盤なんでリスクを犯す時間帯でもないですからね。黒崎、このボールをカットします。スペースを使う。さあカウンタースピードを上げたいところ。栃木としては突破できませんでしたけどもね、抜ければチャンスでしたからね。今みたいな位置では勝負していった方がいいですよね。白崎から乾、もしも切り替えも早いですよ。ボールがつながる、抜いた、ホナウド、厳しいディフェンス。さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。前半30分を経過しています。浮き球を使う、これはファールの判定、これはイエローを食らってしまいます。鈴木、厳しいディフェンス。黒崎、積極的なディフェンス。白崎、これは合いません。さあ右へ預けて、さあここでカウンター、いけるか。ここはつながりません。北側から左へ、北側から神谷、神谷から吉田、インターセプト、前線にボールを送ります。奪います、これは届くか。うわ展開早くなってきましたね。これ仕掛けるか、ホナウド、右サイドへ振って対応します。さあ一人で持っていくと呼んでいた、これもファウルですもんね。注意に終わりました。早いボールで直接狙ってきましたがゴールにはなりません。硬いディフェンス、シュート、2 added minutes has been indicated。 さあ左へ預けて、中山から来たシュート、ディフェンス陣の隙を見逃さない、いいプレーでした。相手のパスミスからでしたからね、このチャンスをものにしておきたかったんじゃないでしょうかね。
前半終了です。15分間のブレイクの後セカンドハーフに入ってまいります。前半終え1対0、栃木前半に先制されハーフタイムを迎えています。先制されてやはり点を取っていかなければならないということで攻め込もうとはしてましたけどもね、相手の守備陣をどうこじ開けていくのか、後半はそこが見どころになると思いますね。明治安田生命 J2 リーグ、栃木 SC 対清水エスパルス、では引き続き試合をお楽しみください。さあ後半スタートです。栃木としてはまだ1点のビハインドなので慌てなくてもいいですよね。この立ち上がりでしっかり自分たちのペースをつかみたいですよね。はい、そうですね。このボールに触ります。西谷、さあカウンターを仕掛けます。やや危ないようにも見えましたがレフリー取りません。仕掛けるか。さあ左サイドへ、神谷へのボール。いい展開ですね。これはなかなかこじ開けられない。下側に渡る。さあシュートまでいけるか。スペースを狙う。栃木カウンターを仕掛けます。根本、これを読んでいた。トップで収まればねシュートまでいけた攻撃でしたけどもね。いや展開早くなってきましたね。いやこれは見事に相手カウンターを阻止しましたよね。はい、よく止めましたよね。ここで一旦リセットして落ち着きたいですよね。下側から神谷、裏へのスルーパス。これは合いません。自分で持っていけるか。ここは笛が鳴ります。幸運にも注意に終わりました。これは直接狙える位置です。このシュートは枠を捉えきれません。ここは先に触ります。黒崎。The attendance for this match was 71,550. 白崎、栃木カウンターを仕掛けていきます。裏を狙う。どうだ、頭、よく止めた。栃木としては今の形良かったですよね。これを繰り返せば決定機につなげられますよね。そうですね、自分たちのスタイルを貫くべきということですよね。あー、これファール通らないですか。レフリー、このスルーパスは通りません。スルーパスを狙う。福森、裏のスペースを狙う。お、これいいですよ。どうだ、危ない、いけるか。シュート、フィニッシュまで持っていきましたがシュートは枠を外れていきました。絶好のチャンスでしたけどもね、フィニッシュがちょっと甘くなっちゃいましたね。もったいない気がしますけどもね。さあここに選手交代があるようです。ナンバー45、ナンバ
柔らかいボール、このボールをカットします。さあカウンターのチャンスになります。さあつながるか。絶好の位置で受ける。どうだこのシュート。いやわずかに右へそれました。いやいいシュートだったんですけどもね、ちょっと枠を捉えきれなかったですよね。清水なんとか今のシーンしのぎましたね。そうですね、今のカウンターを食らいましたけども、攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいですよね。まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。ここはすぐ奪い返します。吉田スペースへ、ここは読んでいました。清水としてはいい形作ったんですけどね、リードしている状況なのでもう1点決めて試合を楽にしたいという気持ちはあるでしょうね。クロスを上げる、シュート来た、追いついた栃木、ここに来て追いつきました。得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。得意なカウンターが決まりましたよね。やっぱり普段から選手同士でイメージの共有ができてるんでしょうね。見事な展開でしたよね。先ほど投入されたばかりですが、早くも監督の期待に応えました。いや監督見事な采配でしたよね。選手としても交代直後に決めることができたので、ここからいい形で試合に入っていけるでしょうね。両チームともメンバー交代があるようです。西谷が今日のゲームはカード1枚もらってますからね。今日のゲーム見応えがさらに出てきました。ここまで来るともう技術的な差なんてありませんよね。チーム全員がどれだけ勝ちたいと思っているか、その部分が非常に大きいですね。コロリ、ホナウドから宮本、スルーパス、今のはいい攻撃でしたよね。試合も終盤ですからね、これを続けて。北川シュート、勝ち越し、エスパルス。見事なコントロールシュート、これは鮮やかな一発が決まりました。いやこれは巻いていくシュートのイメージができてましたよね。そこにきっちり決める技術もさすがですよね。さあ清水、このアドバンテージをどう生かしてくるんでしょうか。清水としてはいい時間帯にリードできましたよね、はい、残り時間を考えると守りたくなるんですけどね。あまり受け身にならないように主導権を握っておきたいですよね。シュート、決められない。中央いい位置でフリーでしたからね、ここは決めておきたかったところでしたよね。セフンから左サイド、
掛けるタイミングを図る。中心ファウルを取りました。Substitution on the field. これはいい位置です。直接狙える距離ではないでしょうか。直接狙ってきました。速いボールだったんですが決められません。パスを出す。倒されます。これはペナルティーエリア内。足いっちゃいましたね。栃木残り時間少ないところで PK を与えてしまいました。選手が抗議しています。しかしこれは PK です。いやー、かなりいい位置まで持ってかれましたからね。やむを得ない選択だったんでしょうね。相手を引き離す大きな大きなチャンスを得ました。いやね、PK での追加点はね、結構メンタル的にきますからね。奇声だ、こぼれます。チャンス来た。コーナーキックです。清水としては少ない残り時間どう使ってくるのか注目ですよね。6 added minutes has been indicated. ロナウド、ここで前を向けるか。シュート、いやー、追加点、エスパルス。ダメ押しゴールとなるのか。素晴らしいタッチからゴールにつなげてきました。いいシュートでした。これはトラップからのシュートへの流れが完璧でしたよね。クオリティの高さを見せてくれましたよね。さあ清水、これはもうダメ押しゴールと言っていいのではないでしょうか。もう時間はありません。この時間ミドル、クロスバーの少し上。まあ少し距離はありましたけどもね、どんどん狙っていく姿勢が大事ですよね。裏を狙っていきます。北爪、これはいいディフェンス。時間の使い方も大事になってきますよね。キーパー触る。さあ右サイドから上がっていく。ここ来ましたよ。抜けてくる。北川、北川からのボール、ヘディング、これはキーパー、これはどうだ、いい反応。さあこぼれた。ボールを追っていく北川。お、いいですね。これはちょっと長いか。試合終了、3-1、栃木負けてしまいました。北澤さん、試合をご覧になってのコメントをお願いします。栃木としては自分たちのスタイルが今日は見えにくいゲームになってしまいましたよね。それがそのまま結果に現れてしまったような感じだったので、チームとしての課題を見直す必要があると思いますね。はい、ありがとうございます。
そろそろ放送時間もなくなってきました。